どうも皆さんこんにちは、あきらです。 DJI RS5 がね登場となりました。今回ねこちらをちょっと先行で使用させていただいておりますので、しっかりとねレビューをお届けしてどういう風に変わったのかっていうのをね皆さんにお伝えできればなと思っております。いやちょっとねオフィス移転に伴って背景が少し寂しくはなってきておりますが、いつもと変わらずねパワフルにお届けしていきたいと思っております。じゃじゃんということで、はい、こちらが DJI RS5 という新しいねジンバルになっておりますね。結構かっこよくないですか？ちょっとデザインが変わったのも分かりますでしょうか？で、今回登場したのは RS シリーズの無印の最新作となります。DJI のね、ジンバルってこういった RS4 ミニと呼ばれるね、小さいコンパクトなものとか、あとはね、こちら、DJI RS4 Pro というね、よりパワフルなね、モデルがあったりするんですけど、その中間の無印モデル、これが5となって、他はね、ちょっと一旦出てないという形になりますので、まずはね、これからちょっとお届けできればなと思っています。いや、結構今回ね、変わってますので、まずはね、ちょっと基本的なスペックからね、見ていきたいと思います。こんな感じですね。本体重量 1.5kg とちょっと重たくはなっております。で、ペイロードは変わらず 3kg ですね。で、自動ロック機能も搭載していて、縦横のね、切り替えですね。縦動画の撮影と横動画の撮影を瞬時に切り替える。こちらも今回引き継がれて、もちろんね、使うことができます。で、他にも映像をね、伝送させるね、専用のものであったりとか、フォーカスモーターをね、取り付けることができる。一見プロならではの機能と思いつつ、ここもね、しっかりとできるようになっています。っていうのが主なスペックになっていて、ではね、前回の RS4 からね、どのように進化したのかっていうのを一個一個見ていきたいと思います。まずはデザインですね。これちょっとプロの RS4 Pro ですが、基本的にね、ちょっと赤のね、ラインとかが今まで入ってたと思うんですけど、これはね、真っ黒になって、で、なおかつここですね、ちょっとグレーのね、ラインとか、浪人5と書いてる。ちょっとかっこいいよね、これ。僕結構好きですよ。このブラック塗装っていう感じ。赤のね、様子はもうここのトリガー部分だけになっているといった形ですね。ちょっとだけデザインがね、変わったかなと思います。で、あとはね、トラッキングモジュールの進化ですね。こちらになります。これがね、ワンタッチで付けることがね、できるようになりました。これ RS4 シリーズは専用のアダプターが必要だったんですけど、今回からね、これ付けれるようになっています。まあ一応ね、この RS4 ミニとかは使えてたんですよ。一応ね、これ互換性ありますが、こんな感じでね、はい、直接ね、付けれるようになっています。これ結構便利ですよね。で、これを使えば、要はトラッキング被写体とかを追従させて、これがね、認識をして、勝手にね、パンというか、まあカメラをね、そこに向けてくれるような、そういったことができるようになってたんですね。今まで人物のね、認識はできていたんですが、今回から好きなオブジェクトをね、選択することができるようになりました。なので、こう例えば車であったりとか、物とかね、そういったものを認識してトラッキングさせることがね、できるようになっています。操作方法としては、ディスプレイをね、左からスワイプしてタッチで対象をね、選択して使うことができます。結構ね、これ思ったより精度はいいので、まあ、僕たちもね、実際台湾とかで、トラッキングをしてね、物撮りをしていたりとかしてたんですけど、まあ、いろんなね、使い方ができますので、まあ、ジンバルがね、苦手な方とかはね、これに助けられることも多いんじゃないかなと思います。ただですね、これ FPV モードではね、使用できませんでした。FPV モードっていうのは、まあ、基本的にね、ジンバルってこの横と上と変えれると思うんですけど、FPV モードにすると、このね、はい、ここの斜めの軸まで自由にね、滑らかに制御して撮ることができるんですが、このモードだと、こちらのね、トラッキングモジュールが発揮できないようにはなってますので、FPV モード以外で使う、ね、必要はあります。で、そしてバッテリーですね。これも新しくなっています。今回 2150mAh のね、バッテリーを採用していて、前のモデルはね、1950だったかなといった形で、駆動時間が2時間ほど伸びた最大14時間のバッテリー持続になってます。結構持ちますよね。まあ、ジンバルってもともとね、1個あれば全然十分かなって、1日は余裕かなってところではあったんですけど、より安心のね、バッテリーになっています。で、それだけじゃなくて、65W の急速充電にね、対応しましたので、なんとですね、約1時間でフル充電になります。RS4 とかが一応公式では2.5時間ってなったところが、今回から1時間なので、まあ、例えば出張時とかにね、ホテルで充電しないといけない時とかに、すぐにね、充電が溜まるので、そのままね、まあ、USB-C のポートをね、他のデバイスにつなげて充電ができるっていうね、ところもあるので、こんな感じでちゃんと USB-C で充電できますから、これはね、非常にいいと思います。で、このバッテリーね、RS4 とか、前のモデルでも使うことができましたので、ここはね、互換性があると思っていただければいいかなと思います。でですよ、皆さん、このね、ジンバルで正直一番ね、使用感がいいなと思ったのが、全てのね、アームに微調整ノブがね、採用されています。これ、最高なんですよ。どういうことかというと、ちょっとこれね、一回電源切りましたけど、このジンバルをね、セッティングするときにすごく大変なのが、こういう風に今、ここのね、ロック外したら今前に行ったじゃないですか。こういう時にカメラの重心が今前になるから、後ろにね、整えてあげる必要があるんですね。で、これをね、今までって、ここのノブをですね、こういう風に微調整できるね、ノブがあったんですよ。こんな感じで。そう、こうして、
微調整して自分がね、はい、カメラがね、最適な重心のところを探れるっていうのがあったんですけど、これがですね、なんと3つさらに追加で、こことこことここですよ。もう最高これ。ようやってくれましたよ。なので、これによってね、ちょっとロック外していきますけど、はい、こんな感じで、こっちに倒れたやつも、ここのね、ノブを回していくことによって、こんな感じで、はい、バランスが取れますよね。外していくとこんな感じ。でこれをね、ちょっとくるくるくるってやってあげて、最適なバランスが見つかるし、ちょっとね、どんどんロックを解除していきますが、ここもね、緩めて、これをね、上下にできるように、ね、なりました。これめちゃくちゃスムーズで、しかもこれメモリが売ってあるので、何ミリとかもできるんですよ。記録することもだからできますよね。で、あとはここですよね。ここ。これも調整ができるようになったので、ここを緩めて、で、ここをね、やってあげれば、このカメラそのものの重心の場所を変えれるので、こうやって今いけましたね。これがずれてるとこうやってなったりとか、逆もしかりでこっちに行ってしまうのを、これをねちょっとノブで微調整していけば完璧に合わせてロックしてやってあげれば、はい、これでね完璧にカメラのねバランスが取れるといった形になりますね。ちょっと今まだ甘いけどね。これはどうですか？めちゃくちゃ良くないですか？これ結構でかくてね、今までね、まあここ一番ねここの底面のところはねあったんですけど、ただ他のねところが、例えばこの背面のところとか、こうやってオープンしてこうやって自分でちょっとこうやってやってたりしたんですよ。でここにカメラあると重いからちょっとガガガガガってやってたりしてたんですけど、これがね冬とか手がかじかんでね、もうすごいやるの大変なんですよ。これがノブになったことはめちゃくちゃねいいんじゃないかなと思います。正直ここめっちゃ使いやすかったです。まあ、これによってここのね、縦サイズのね撮影とかもこんな感じでワンタッチで切り替えた時とかにもこのままねダイヤルを回して調節すれば再調整がすぐできるということになりますので、マジでねこの進化は、ようやってくれたなと感じております。はい、非常にね素晴らしい進化ポイントだと思います。でまだあります。こちらですね、これも新しく登場した電動アシストハンドルですね。ここトリガーとかジョイスティックとかレックボタンとかモード切り替えがあるんですけど、これをねさらに拡張にすることができるようになりました。まあ、こんな感じで、はい、下のねここにくっつけてあげてですね、こういう風にまあこう持ってもいいし、こっちで持ってもいいし、なのでこっちでしっかりとね操作をして、こっちでね、はい、ジョイスティックのね操作をしてあげるみたいな2つ目のねハンドルを取り付けることができるようになってますので、これはね、人によっては使いやすいんじゃないかなと思います。まあ、例えばこういう風にしてね、ローアングルの撮影とか使いやすいと思いますし、あとはキャリブレーションですね。トリガーと M ボタンを押す時とか、そういった時にこっちだけじゃなくてこっちでも使えたりとかね、それっていったこともあったりします。でただですね、こちらのハンドル若干電子接点がね RS4 シリーズとはまた違うので、これね互換性ないっぽいんですよ。なのでこれはね5から使えるといった形になるはずだと思います。で一応ねここは全然角度自由に調節が可能ですね。で、あと嬉しいのが、ここにね、なんかマイクとかね、取り付けることができるシューがね、あるので、ここも意外と考えられてますね。ネジ穴も切られています。で、さらにね、もう1個あって、Z 軸のね、インジケーターを搭載しています。はい、じゃじゃん、ここのね、右側見てください。これどういうことかというと、この縦揺れをね、計測してくれるんですよ。はい。なので、激しく揺れてるとこんな感じで真っ赤かになるし、ビタッとなってたら、いけてますよっていう感じになるんですね。これ何がいいかって、ジンバルってさ、パンとかチルトとかロール軸のね回転は打ち消すことができるんですけど、ここはできないんですよね。ジンバルはこの縦揺れだけは基本的にはどうにもならないと。それがここである程度指標が出てきますので、なのでここのねインジケーターのこの差分をねなるべく少なくするように撮影してあげれば、よりね安定した映像が撮れるようになると、そういった形になります。はい、という感じで結構進化してると思うんですけど、いかがでしょうか。とはいえね、ちょっとジンバルっていっぱいありすぎるので、ちょっと今回いろいろとね、表にまとめてみました。一回見てみましょう。こんな感じです。まあ、注目すべきは本体の重量と積載重量かなと思います。やっぱり大きなね、カメラやレンズをつけたい方は RS4 Pro とか Pro シリーズが良くて、そんなにね、重たくないものを使うのであれば、まあ、RS4、RS5、あるいはミニとかでもね、いいんじゃないかなと思います。まあ、ただ RS5 がね、オブジェクトのトラッキングがまあ何でもいけるようになったっていうのが非常に強いっていうところと、あとはね、電動ハンドルと Z 軸のインジケーターをね、最新のものを使いたいという方は RS5 はね、いいんじゃないかなと思います。まあ RS4 Pro よりも RS5 の方が、まあ、モーターパワーというところ以外は最新のものの方がね、優れているなという印象があるので、まあ本当用途次第で選ぶのがいいんじゃないかなと思っています。で、価格はこんな感じですね。RS5 が、本体 68,860 円と聞いていまして、コンボですね、トラッキングモジュールと電動アシストハンドルが
ついたコンボが79,200円と聞いております。結構価格ね、ちょっと上がったかなという感じはあるんですけれども、確実に進化はあるなという印象です。で、あとはね、RS4 Pro とかのね、プロシリーズってやっぱ価格はね、結構高いので、積載重量をどうするかというところをね、メインに決めていただくのがいいんじゃないかなと思っておりますが、以上ね、価格はこんな感じとなっております。で、どんな人がね、乗り換えるべきかっていうところについても、僕なりのね、ちょっと意見みたいなところをお話しできればと思うんですけど、RS2 とか RS3 ミニとかね、そういったもの、要は2世代ぐらい前のモデルかつ RS3 Pro 以外のものっていうものを持っている人は乗り換えはねありかなと思います。っていうのもやっぱこの自動ロックですね。今のね最新ジンバルってこの自動でロックをねすることができて、このまま持ち運ぶことができるんですよ。これ今スリープ状態ですね。で、電源を切った場合にははい、これで自動ロックがかかるんですよね。めちゃくちゃ便利じゃないですか。で、起動するとね、もう勝手にはい、こんな感じでオープンされると、このね、自動ロック世代をね、まだ持っていないっていう方は、ここだけで乗り換える価値ありますので、RS2 Pro、RS3 mini をね、使ってる方は、結構もう乗り換えてもいいんじゃないかなと思います。なんなら RS4 シリーズでも、自動ロックあるので、そっちでもいいんですけどね。それ以外の方っていうのは、ちょっとね、急ぐ必要もないかなとは正直思っています。特にね、プロユーザーですね、RS4 Pro を使っていた方は、積載重量がね、やっぱりこっちの方が低いので、やっぱりプロを待った方がいいと思います。プロか無印かで言うと、僕は結構断然プロにはなってて、もちろんこれでもね全然いいんですけど、なんかねモーターのパワーがね全然やっぱ違うくて、なんか浮遊感というか映像のね、なんやろうな、ちょっと余裕感っていうのがねやっぱ体感で変わってくるんですよ。なので俊敏に撮るというよりかは一個一個のねカメラワークを綺麗にしていきたいっていう人はね結構プロの方が僕はおすすめだったりするので、そういった方はね急がせてもね、判断は後にしてもいいんじゃないかなと思っています。ということでざっとねお話できたと思うんですが、これをね実際に使ってみての使用感とか操作感についてお話しできればなと思います。まず1個ね地味にめちゃくちゃいいポイントがあって、これはい最高よくない？これ三脚がね1本ずつ開けたりね閉めたりする必要がなくなったんですよ。1本でいけちゃうんで、このストレスのなさやばいっすよ。 RS5 はねちょっとあんまりよいしょしたくはないんやけど、地味な改良点が結構ある。ノブであったりとか三脚であったりとかね、この辺がねやっぱ地味に使用感として良くなってるので、ここはねちょっと伝えておきたいですね。で、あとはね漢字のトラッキングですね。このトラッキングモジュールに関してはですね使えるんですよ。ただ注意は必要になってきてて、基本的にはめちゃくちゃいいと思います。人物以外もねトラッキングできるようになってるので、僕たちがねよく使っているスライダーとかをね使ったような綺麗なショットっていうのがね撮りやすくなってるような印象があります。手持ちよりもね圧倒的にダイナミックにね動くこともできるし、やっぱりねスライダーとかをね立てたりとかそういったものよりも手軽っていうところもねあって、これはねメリットはたくさんあるかなと思います。で、これトラッキング中はねこっちのディスプレイにもねそのトラッキングの様子っていうのが出てくるので、ここも非常にねめちゃくちゃいいなと思うんですけど、実際のカメラの映像とねここのトラッキングのね状態の映像っていうのは若干ズレが生じてしまってるんですよ。というのもそれはそうで、やっぱりねカメラのねセンサーの部分と、トラッキングモジュールのね場所がやっぱ違うので、ここはねやっぱ光軸のズレっていうのはね正直やっぱ出てしまっています。なのでこっちの画面にね全集中してしまうと、こっちの実際に撮れてる映像がね変わってしまうっていうねちょっと注意ポイントはあったりはするんですけど、でもおおむね広角側であれば非常にね満足いくショットが撮れるんじゃないかなと思います。ただ 35mm、40mm、50mm とか望遠になればなるほどちょっとねそのトラッキングが完璧にできなくなってしまう。やっぱりその光軸がずれてしまうので、その分のレンズがね表現する幅っていうのが結構ねやっぱり若干変わってくるので、広角側で使う分にはすごくいいと思うんですよ。ただ50mm 以上とかは結構きつくなってくる場合もあるので、特に縦動画やね、縦動画はその分横のね幅が広くなるので、やっぱ横動画で広めっていうのがドンピシャにね使いやすいところにはなってくるかなという印象です。で、あとは縦位置撮影の切り替えが本当に簡単というところですね。これは正直ね RS4 シリーズからできるようになっているので、RS4 シリーズをね持ってる方は別にねバストなものではないんですけど、やっぱり最近のね縦型コンテンツをね撮るクリエイターさんとかそういった方にはこういう風に一瞬でできたじゃないですか。これがねめっちゃいいので、縦も横も両方とも撮りたいよっていう方はこのねポイントも非常にいいんじゃないかなと思います。で、やっぱりねミニじゃなければ、これ今
再調整してないんですけど、ある程度これ制御効くんですよ。要はバランス調整もう一回取ったわけじゃないんですけど、そのままでもね、ある程度使えちゃいます。はい。これがね、やっぱミニとかのシリーズとはまた違ったいいところですよね。カメラは 7.5 と 2470mm がついてるといった形ですね。で、あとはモーターパワーのね、使用感というところですね。基本的には問題はないと思います。プロじゃなくても全然、ある程度のね、映像は撮れますし、実際にね、もう僕たち台湾とかで結構いろんな作でも撮ってたんですけど、全然十分綺麗なね、ものは撮れます。で、具体的にね、どんなセットで撮れるかっていうと、例えば FX3 と、2070mm F2.8 の、7ニッパとかね、それらを組み合わせて約 1800g になるので、これぐらいの中玉とかでも全然ね、乗れちゃうと。で、なんならね、これってもはやミニでも乗るんですよ。なので、積載重量っていうところだけを見れば、全然ね、ミニとか RS5 でもね、全然いいってなるんですが、あくまで使用感というところをね、お伝えすると、やっぱりプロモデルにね、近づけば近づくほど、さっきも言っていた映像の浮遊感というか余裕感っていうのがね、違いはやっぱ感じるんですよね。わかりやすいのが、ミニとかでね、7200とかをつけて撮影をしたとすると、ちょっとやっぱこうカクってなったりとか、やっぱりこう安定感っていうかね、ちょっと滑らかさっていうのがね、若干欠けてくることがあったりはします。乗るかどうかで言えば全然乗るんですけど、厳密には乗ればいいってもんでもないのかなと思っているので、よりね、滑らかに、なおかつ浮遊感のある。で、しかもこう首をよく振るタイプ、パンをよくする人は、やっぱりね、プロシリーズか、もしくは RS5 シリーズがいいのかなと思います。はい。で、あとはインジケーターですね。このインジケーター結構めっちゃいいんですけど、撮影中ってやっぱさ、こっち見るので、あんまやっぱ見ないんですよね。ちょっとね、その両方見るのむずいなっていうのがあるので、例えば階段でね、撮影をするときとかはすごくね、使えると思いますし、あとは砂利道とかさ、ちょっと段差があるところは、ここを意識的にね、見てあげると、よりね、滑らかな動きっていうのは作れるかと思います。とはいえ、そんなめっちゃ見たわけではないかなっていうのが正直なところではあります。ないよりはあった方が絶対にはいいんですけど、このために乗り換えるほどではないなとは思うのと、どっちかというと練習用かなと思いました。普段からね、練習でちょっと揺れずにね、撮ろうという方、そういった方にはね、いい練習の機能にはなりますので、そういった用途とかでも使えるのではないかなと感じています。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回は DJI RS5 を先行で使用させていただきましたので、レビューをね、お届けさせていただきました。結構ね、わずかなところで使いやすくなってるし、逆にプロシリーズがめっちゃ気になるわって感じにはなってしまったっていうのもあるんですけど、ジンバルってね、ここからどう進化していくんやろうって、もう進化のポイントなくないって思ったのが、意外とちゃんと変わったなっていう印象があって、結構ね、僕たちも楽しく、新モデルをね、使うことができました。仕事とかでがっつりとね、使うっていう人は、プロシリーズをね、待っても良さそうだなとも思う反面、ミニからのね、乗り換えであったりとか、RS4 からの乗り換えとかだったらね、結構よりね、違うね、感じることができるんじゃないかなと思いますので、迷ってる方はね、僕が過去に出した、RS4 ミニのね、レビューであったりとか、そういったものをね、参考にしていただければなと思っております。はい、そんな感じですかね。ぜひね、気になってる方はね、概要欄にリンク貼っておくのでチェックしてください。で、僕たちはね、ビジュアルパークというオンラインショップをしておりまして、最近いろんなカメラのレビュー出しますよね。ニコン ZR とか、キャノン R6 Mark III とか、ソニー α7 V とかね、もう数えきれないぐらいのね、レビュー動画出してると思うんですけど、そういったね、徹底レビューをお届けした機種で、実際にね、僕たちが撮影したね、動画や写真データをね、無料で配布していたりしています。実際にね、ダウンロードしてみて、カラーグレーディングをしたりとか、写真の編集をしてみたりね、いろいろとカメラについて理解が深まったりすると思いますので、ぜひね、興味ある方はね、ビジュアルパークのね、無料コンテンツも楽しんでいただければなと思います。それだけじゃなくてね、ダヴィンチリゾルブの専用プラグインであったりとか、いろんなカラーシステムっていうものも開発していますので、ぜひね、こちらも楽しんでいただければなと思います。ということで、皆さん最後までご視聴いただきありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。